いてのお客様は随分遠い場所からのご来店です。大吾さん残るんですね。いやなんかまだタダで酒飲んでよって。すごく嬉しい。ありがとうございます。じゃあちょっとお客さんをちょっとお呼びしてもよろしいですか。はい、うん、いきます。ートでこちらでございます。あれ、あれ、あらららら、ら、ソウルで挨拶します。こんにちは、チャン・グンソクです。ありがとうございます。今飲まれてますか？大丈夫ですか？今シャンパンを一緒に。おしゃれ、ありがとうございます。乾杯。アジアプリンスと呼ばれ、韓国や日本ではもちろんワールドワイドな人気を誇るチャン・グンソクさん。今年5月にはおよそ2年の兵役を終えて芸能活動再開。今夜は久しぶりの登場です。ツンデレキャラで知られるグンソクさん、少々こじらせ気味の恋愛感に迫ります。もうグンソクさんといえばもうアジアのプリンスももちろんですけど、ジャパンでもプリンスですし、キングアンドプリンスとして頭上がらないですから。確かにそうよね、はい、やっぱりグンソクさんといえばもうツンデレドエスキャラでございます、はい。でももう甘い言葉も得意ということで。確かに。なんかマダムにこう一言ね、ソウルからいただけませんか？なんだろう。甘い言葉ですよね、はい。あんまり最近は。砂糖とか蜂蜜とかダメですよ。長距離で滑るな、お前。しのぶさん。はい。ピカチュウに似てるって言われたことはありませんか？ピカチュウに似てるって。ない。ないですか？ないわ。はい。なぜなら今、僕にビビッと電気が走りました。自分ですごい早く笑った。電気が走ってるピカチュウじゃないかということで、グンソクさん、すいません。失敗はしてない。お前笑っちゃうところが可愛いんや。その早速ですね、グンちゃん、チャン・グンソクさんのラブヒストリーをご紹介させていただきます。はい。ファーストキスは16歳年上の女性から無理やり奪われてしまったというグンソクさん、恋は全て年上のお姉さんたちが教えてくれたそうです。モテまくった20代その頃の恋愛を象徴する言葉、執着。とにかく女性たちから追いかけられ束縛される恋が多かったのだとか。あら、年上のお姉さんにいろいろ教えていただいてるっていう、ね、やはりファーストキスからですよね。16歳だったんですけど、あの時にはあんまり普通に経験が全然ないんじゃないんですか、うんうんうん、イメージだけあったんですが、うんうん、現実のキスはお姉さんたちから教えてもらったんですよね。うわー、夢のような。イメージ的にはなんとか間で顔をチューして止まってることがドラマで見てたキスじゃないんですか、うん、現実ではキスして止まることじゃなくてなんとかベー出してたんですよね。ベー出してた。結構リアルな話を。意外とリアルはね、違ったってことよね。大人のキスね。そうですね。さあ、そんなグンちゃんのためにご用意したメニュー。注文の多いチャン・グンソク。いろいろとこだわりがあるようです。やかましいっすね、いろいろこのメニューだけで。ハイスペックですよね、あれは。SNS に自撮りを上げる女性はダメっていうのは。そんな人ばっかりでしょ、特に。そうです、韓国とか。韓国の方が強そう。そうなんだ。うん。セルフィーを撮るばっかりは多分、自己愛じゃないんですか。はい、うん。自分ばっかり撮ってるから。はい。自己愛が強いのは僕一人で十分じゃないのかなと思ってますね。はぁ、なるほど。多分二人がデートするためあって、自己愛がばっかりなんで、ずっと自分のセルフィーしか撮らないと、なんとか話すもな、できないし。セルフィーしてる場合じゃないです。そら、いろんな女と揉めるわよ。なるほど。大悟さん、セルフィーとかしたりします？あ、しないしない。あんなもん後ろに何映ったらバレたら。偉いグンちゃん笑っちゃって共感したんだ。そうか。もうあとの一つは自己管理ができない人。ああ、自己管理ができない人。自己管理できない人。僕の横で化粧直しをする人。はあ、はあ、いや結構女性ありますよね、うん、でもパウダールームがあるんじゃないですか、トイレットとか。そう、男性の前で直接バーン行ったり来たり忙しくに、なんか
あ、してる人は、イメージ的に、あの綺麗な女性じゃなくて、なんとか変な人だなと思ってますよね。でもそれってさ、ぐんちゃんの前で自己管理してるのってアピールなのかもしれないよ。いや、でもパウダールームでお願いします。行って帰ってきてびっちり口紅とかちゃんと治ってたら、それうわこいつなんかすげえやる気だなみたいな。いや、逆にかわいいなら大丈夫です。そうか。じゃあキラとやっぱテントを張れる女性っていうのは、はい、ですね、私昔からあのキャンピングするの方大好きで、例えばあの付き合うかどうか考えてる女性をキャンプに連れて行くんですよ。なるほど。でそういうことはその人の本質が分かるからですよね。なるほど。へえ。で一回はあのキャンプに例えば一緒に行くとミニスカートと履いるハイヒールで来た女性がいたんですよ。それはダメだね。そういう女性が来たわけですね。はい、まあ、ハイヒールとミニスカートで来ててすげえびっくりしちゃったんですけど、はい、例えばあの人は僕があのキャンプの準備していてもあの車から降りて、はい、まあ、写真撮ってばかりとか手伝って何も手伝ってくれなくて、まあ、びっくりしてたんです。なるほどね。ぐんちゃん的にはその一緒になってやってくれる人が好きなんだ。そうですね、やっぱり上手じゃなくてもなんとか助けてあげたいなとか、うん、私が何かできるかなと思いながらなんとか探してる人なら多分十分に魅力的な女性じゃないのかなと思いますよね。はい、それはすごいいいジャッジの方法かもしれない。ジャッジはいいですね。わかりやすい。じゃあそういうもうキャンプでハイヒールで来るような女はもうその時点で、あ、もうこれはなしだってなるのね。そうなんですよね。無理かもしれないですけど、やはりあの男なら、まあみんな同じかもしれないんですけど、可愛いなら何でもいいかもしれない。なんか変わった。そりゃそうでしょうねと思ったハイヒール履いてくよ。そんな軍則さんですが、デートにはプリンス流のこだわりも。例えば昨日はあの夜景が綺麗な高級レストラン行ったら、次の日ではあの屋台みたい感じですよね。屋台に行ってて韓国の焼酎を飲みながら、なるほど、一緒にあの話す人。ぐんちゃんがいるとそういうところがかっこいいね。多分大好きです。福岡に行くといつも行きます。福岡に行くと屋台。日本人の女性と付き合ったことはありますか？うーん、あります。どっちも。そんな逃げ方もしてるの？あるんだ、多分。福岡の女だと思う。福岡わしらでもせんぞ。え、ぐんちゃんは結婚願望があるんですか？結婚はですね、あの20代から、まあ、そういう考えはいっぱいありましたよ。あ、はい、なぜならあのさっき子供が欲しいし。いや、でもなんかこうハードル高い感じするな。高いですね。結婚したいっていう割に。いやいやいや、全然そんなことないです。俺はぐんちゃんこれ結婚やばいと思いますよ。私もそう思う。そうですね、うん、ぐんちゃんダメだって。ぐんちゃんね、あの今はいいけど、もうあと数年だったら女が偉いと思い出すよ。これがその時も来ます。ソウルからはるばるありがとうございました。どうもありがとうございました。さて、あっという間に時は過ぎ、そろそろ閉店の時間です。